ずんだもんと学ぶプラスティシティ第3回はツールの説明をしていくのだ。ある程度わかっているよって人は7分14秒までスキップなのだ。まずはライン、ショートカットはシフト A、タブキーで距離と角度の指定が可能なのだ。Z を押すと Z 軸方向にラインが引けるのだ。同じように X や Y でも軸を固定できるのだ。固定解除したくなったらシフトで解除できたのだ。固定すれば基準平面とは違うカーブをかけるけどちょっと使うのは難しいと思うのだ。グリッドスナップスにチェックが入っていると思ったのとは違うところにスナップすることがあるので注意なのだ。次はスプラインカーブ、製図などに使う自在定規が由来らしいのだ。タブキーを押すとカーブの仕方が変わるのだ。いきなり思ったようには描きにくいので後からの修正前提で大丈夫なのだ。お次はセンターサークル、中心点を決めて書き始めるのだ。数値入力の場合は直径を指定できるのだ。円を描いてる最中に V キーを押すと向きを変えられるのだ。今回みたいな何もないところではなくカーブの最後に円を描きたい時などに使うのだ。2ポイントカーブ、別のポイントに合わせて円を描きたい時に便利なのだ。3ポイントカーブ、こちらは図面などの円に合わせる時に便利なのだ。黒い線の外側を狙ってみるのだ。3点指定するだけで簡単に合わせることができるのだ。センターポイントアーク、コンパスみたいに曲線を描くのだ。3ポイントアーク、今度は支点終点を決めてからどれだけ引っ張るかを決めるのだ。お次はレギュラーポリゴン、中心点から多角形を描くのだ。シフトを押しながらマウスホイールを回すと頂点数が増減するのだ。頂点で位置を指定するのでナットの2面幅なんかは入力できないのだ。どうしてもな場合は先に2面幅でラインを引いてから六角形を描くといいと思うのだ。本当はオブジェクトスナップさせると真ん中も簡単に選べるのだ。グリッドにスナップしてるからちょうどにならなかったのだ。お次はスパイラル、まずは全体の長さを決めるのだ。長さと直径を決めたら数値入力できるのだ。アングルは小さな数でも変化が大きいので注意なのだ。ドラッグで数字を動かすときもスナップの設定が効くので注意なのだ。シフトを押しながらドラッグすると動きが小さく、オルトを押しながらだと大きく動くのだ。コーナー、レクトアングル、コーナーから各区形ツールなのだ。こちらもタブキーを押せば数値入力できるのだ。センター、レクトアングル、センターから4辺に伸びる区形ツールなのだ。
スリーポイント、レクトアングル、斜めに区形をかけるのだ。1点ずつ固定するので最初に合わせたい長さがあるときに便利なのだ。トリム、交差するカーブをカットで短くできるのだ。この時点ではカーブはバラバラのままなので注意なのだ。カーブをまとめて選択して J キーで結合なのだ。スプリットカーブにポイントを追加できるのだ。1を押してポイントを表示させてオブジェクトスナップにチェックを入れるのだ。チェックが入ってないとカーブにスナップしなくてダメなのだ。スナップの設定はショートカットを設定しないと面倒なのだ。追加したポイントはドラッグで移動できるのだ。スフィア、中心を決めて球体を描くのだ。これはタブキーではなく入力欄をクリックする必要があったのだ。コーナーボックス、区形を書いてそのまま高さも指定なのだ。重なった状態でターゲットボディを選ぶとブーリアンができるのだ。個人的にはボックスをいきなり書くより区形でカーブを書く方が多いから、ショートカットを割り当て直そうと思うのだ。センターボックス、センターから書くボックスなのだ。スリーポイントボックス、3点で区形を書いてから高さを指定なのだ。シリンダー、こっちもあんまり使わないならショートカットを入れ替えるのだ。一通り紹介し終わったので、ここからは応用編なのだ。オブジェクトスナップにチェックが入っていると、フェイスに合わせてカーブをかけるのだ。どこにスナップしているかはマウスカーソル横の文字をしっかり確認するのだ。フェイスに沿ったカーブを書いている最中に K キーを押すと、フェイスに切り込みを入れられるのだ。出ている縫線をドラッグでオフセットできるのだ。上の面だけに切り込みを入れたから底面には何もないのだ。一旦カーブを書いてから、C キーを押してターゲットを選ぶとカーブの形でカットすることができるのだ。この時カットする方向はグリッドの向きによるのだ。切り分けたから別のボディになっているのだ。エッジを選択して縫線をドラッグするとベベルなのだ。外にドラッグするとフィレットがかかるのだ。V キーを押すとポイントが増えて複雑なことができるのだ。フェイスを選択してコントロール R を押すとフェイスを分割できるのだ。ベベルやフィレットは選択して X で削除できるのだ。オルト D でかけている部分をボディとして作り出せるのだ。こんなところは3面選択してオルト D なのだ。ちなみに X だと欠損部が削除されて球体になるのだ。ボディを選択してシフト D は複製なのだ。フェイスを選択してシフト X でフェイスを削除できるのだ。
エッジを選択してシフト D でエッジからカーブを作成できるのだ。閉じたカーブを選択してパッチホールスでシートができるのだ。この時元のカーブはなくなるのだ。シートなので一体化はされていないのだ。シートを選択してシフト X を押すとカーブに戻るのだ。形状によってはカーブができないこともあるようなのだ。シートを複製してからだとカーブになるのだ。こんな風にソリッドボディからカーブを作り出せるので、最初のカーブは邪魔になったらどんどん削除しても平気なのだ。フェイスを選択して縫線をドラッグするとオフセット。隣の形状までくっついて動くけど、タブキーを押せば動きが変わるのだ。フェイスを選択して A キーで側面の角度を変更できるのだ。ちょっとこの辺り表示がついてきていないのだ。D キーを押すとドラッグしなくてもカーソルについてくるようになるのだ。コントロールキーを押しながらフェイスにカーソルを合わせると黒点が表示されるのだ。この状態だと簡単に別のフェイスに位置を合わせることができるのだ。ただしオブジェクトスナッピングにチェックを入れておくのだ。何か適当に形を作ってみるのだ。スフィアやボックスでソリッドボディを作るとき、最初から別のボディに接触しているといきなりブーリアンで始まるのだ。V キーを押すとカーブを書く方向を変更できるのだ。オルト X でミラーコピーなのだ。ピボットより右側のものをコピーするときは右側の点をクリックするのだ。別の場所でミラーしたいときは F キーでフリースタイルにするのだ。ミドルと表示が出たところがちょうど真ん中なのでクリック。次のクリックとの2点で角度を指定するのだ。ミラーの中心点でボディが割れているのでブーリアンで結合しておくのだ。S キーを押すと拡大縮小、もう一度 S を押すと均一になるのだ。X や Y、G を押すとその方向にだけ拡縮されるのだ。この時シフトを押しながらだと少しずつ、オルトを押しながらだと少しの移動でも大きく動くのだ。シフト Y を押すと Y 方向は固定で X と G 方向にだけ拡縮されるのだ。これは他の方向でも同じなのだ。拡縮の原点を変更したいときは V キーでピボットを変更するのだ。W のワールドスペースは何が変わるかちょっとわからなかったのだ。プラスティシティは見た目のメニューは少ないけど何を選択するかで右下のメニューが切り替わったり、隠れているメニューが結構あるのでまた今度解説してみるのだ。この動画を見て少しでも役に立ったなら高評価、チャンネル登録よろしくなのだ。